自衛官が制服を着て国歌を斉唱して何が悪い。自衛官が制服を着て国歌を斉唱して咎められる場所など国内にはない。自民党党大会で国歌が斉唱されたのは、傀儡政権自民党が国歌に忠誠を示しただけのこと。その場で自衛官が国歌を斉唱したのは花を添えただけのこと。それにしても小泉防衛大臣の不甲斐なさよ。問題があると思えばその場でやめさせればよいものを。後から報告がなかったとかなんとか。所詮、石破前総理と同じく今だけ金だけ自分だけ、そして総理になりたいだけの輩ということか。野党も国歌斉唱くらいはちゃんとやれよ。その時は自衛官も呼んでね。